リビング広島連動企画健康チョコレートランキング。リビング広島の1月31日号で紹介した健康チョコを8つ食べ比べして3つの項目でトップ3を決めたいと思います。決めていただくのは主婦アンミセスの伊佐子紗恵子さんです。はい、チョコレートエキスパートの伊佐子です。よろしくお願いします。お願いします。今回伊佐子さんにランキングしていただくのは甘みと苦みと低カロリーという3つの項目でトップ3を決めていただきます。はい、これ食べたら若干爽やかね。やつをすべて一緒に食べましたね。はい、はいはい、どうでしたか。はい、お腹いっぱいですね。では3位から。はい、はい、じゃん。あ、シュガーフリーチョコレートゼロ。はい、これ美味しかったですよね。そうですね、うんうんうん、裏に原材料名が書かれてるんですけど、うんうん、カカオマスの次にマルチトールが書かれてるんですけど、そのマルチトールがお砂糖の半分の量で同じような甘さを感じられるので甘くて美味しい。第2位は、じゃん、お、リベラビター。これ美味しかった、うん、ね、これが2位なのは、はい、はい、これも裏を見てもらうと書かれてるんですけど、うん、カカオマスの次に砂糖、お砂糖が2番目に入ってます、うん、なので甘臭も感じて食べやすいと思います、うんうん、いただきます。第1位はじゃん、お、またまたリベラ。今度ミルク味ですね。そう、ね、そう、はい、確かに、はい、これも断然、うん、美味しかった、ね、これもあの、はい、お城の原材料名を見ていただくと、はい、お砂糖が一番最初に来てるので、うんうん、やっぱり甘いですよね、うんうん、さっきのこの順番っていうのはどういう意味なんですか。この原材料名って一番多く含まれているものが一番最初に書かれてるので、うんうん、今まであのこの3位、うん、2位とは、うん、カカオマスが一番最初に来てたんですけど、うん、これは一番最初にお砂糖が確かにあるので、うん、一番甘い。第3位はじゃん、あ、カレドショコラカカオ70。結構苦味を感じたんですけど、うん、ちょっと滑らかな感じもありましたね。そうですね、ちょっとナッツ、うん、ナッツ感感じられて、高カカオにしてはまあ食べやすい方だと思います、ね、うん、じゃん、チョコレート効果カカオ 86%、うん、結構苦味感じましたね。最初は食べた時本当に苦味を感じて、うん、慣れたらそうでも、うん、あ、そうか、そうなんですよ、ね、こういうの食べるとすごく甘く感じます。本当70でも、はい、70。第1位はじゃん、カレドショコラカカオ88。これ結構こうガツンとカカオというか苦味がありましたよね、うん、なんだけども、やっぱりこの、うん、これと一緒で、はい、やっぱちょっとナッツ感があって、うん、やっぱりマイルドさがあるんですよね、うんうん、あのこのランキングを見てみるとやっぱりカカオ成分が70、86、88と高い方が苦味があるっていうことなんですかね、うんうん、そうですね、やっぱりカカオマスがたくさん入ってる分、うんうん、苦味を感じられるのかもしれないですよね、うんうん、はい、あの3位から1位まで一気に発表お願いします。はい、はいはい、じゃあ3位は、はい、じゃん、はい、リベラの、はい、そっか、はい、ミルクとビターが同じで、はい、52.4kcal、 10g あたりですね、はい、はいはい、続いて2位は、はい、じゃん、はい、シュガーフリーチョコレート0、はい、10g あたり 50kcal ですね、はい、はい、じゃん、美味しいオフ砂糖ゼロ、これが 49.2kcal ですね。これは本当にお砂糖を使ってないんですけど、うん、甘さを感じましたよね、うんうん、とっても食べやすかったです。しかもこれはカカオ分が 61% もあるので、うん、これ本当に気にせず頬張るチョコレートですまさに確かにまさに今回、うん、あの紹介してないチョコレートも一つここにあるんですけど、うんうん、これ食べやすかったですね。そう、すごい美味しかった。カカオ分 70% で、うん、しかも乳酸菌が入ってて、うん、さっぱりしてましたね。
ね、さっぱりして、なんかちょっとやっぱ乳酸菌って書いてあるからか、乳酸菌感じましたね。そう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 、ヨーグルトっぽいなんか爽やかさがね、ありましたね。なんかこういうチョコレートを普段の生活にはどういう風に取り入れてらっしゃるんですか？食事の前に、うん、はい、食べる。食事の前にチョコレート？はい。へえ、なんでですか？っていうのが、うん、チョコレートってカカオが主成分なんですけど、うんうんうん、それにはカカオポリフェノールが含まれてるんですよね。うんうん、でカカオポリフェノールってワインよりもポリフェノールの量が豊富なんですよ。へえ、知らなかった。はい、手軽にワインを飲むよりポリフェノールを取るにはチョコレート、うんうん、ポリフェノールは何にいいですか？そうなんです、ポリフェノールって、うん、植物繊維が豊富なんですよね、うんうん、なので私は食前に食べて脂肪の吸収を抑えるので、うん、血糖値の急上昇を防ぐ効果があるんですよね、うん、で、それが動脈硬化の予防にもつながるので、ね、高カカオの、だから 70% 以上のものを食べると、うんうんうん、健康にも、はい、あ、いいんだ、うん、いいですね。なるほど。あとお肌にも抗酸化作用があるので。あ、そうなんだ。美肌効果。そうか、甘いものはダメなのかと思ってたら、ね、いいんだ、ポリフェノールが高いっていうことは。うん、それでは健康チョコレートランキングでした。ありがとうございました。